from Japan? Yes. This time you come to Taiwan for traveling? Yes. You cannot camp or park in Taiwan. Though you don't have a place to stay, right? So you could stay here until tomorrow morning. Help yourself. 台湾に着いたその日から台湾は違うのと実感しました。2016年の秋の終わり、私は72日間の台湾一周の旅を始めました。18キロの荷物を背負いながら、私は台湾のいろいろな場所を歩きました。ありがとう。Yes, and we go volunteer and look after elders. 頑張って。Hi, I'm your way Chinese Taiwanese speaking girls. 谢谢ありがとう。人を虜にする台湾のあふれる人情味はいつもいろんな感動を生み出してくれます。親しさ、美しさ、偶然出会っただけなのにいつも心が温かくなりました。どこでも味わえるんです。それは人々の温かさ、とっくに失われたものと思っていました。私が住んでる川崎にもいっぱい柿がある。芸人みんなの助けを借りて、私は徒歩で約 1250km を歩きました。いっぱい持ってるね。台湾のみんながくれたの。本当の牛肉が入ってるから羊料理が好きなの。じゃあ廖本味料理するよ。廖本味。食うか、食べて。おいしい。家族幸せそうだね。そこもみんながよくしてくれるから家と同じだよ。日本にいる時、台湾で知っている街は台北だけでした。そして台湾はとても小さな場所と思っていました。しかしここに来ると台湾はとても大きな場所と感じることができます。2017年の春の初め、私は石膏大学に入り中国語の勉強を始めました。私は大好き、この濃厚で美味しい味。好きになって離れられないこの台湾